はい、こんにちは、カラカラです。今回は J リーグ実況の第26節やっていきたいと思います。今回の相手はこちらのモンテリオ山形となります。はい、そしてこちらがですね、今回のスタメンですね。まあ、今回あれですね、フォーメーションをちょっと変えてみました。実際のね、現実のリアルの試合の方で10月の14日ですかね、松本山鹿戦があったんですけれども、まあ、そちらの試合のね、フォーメーションをちょっと参考にして組んでみました。まあ、こんな感じで、ダブルボランチのシステムですね、4-2-3-1 のフォーメーションを組んでみました。まあ、今回の試合これでね、まあ、うまくいったら次回の試合とかも、これで戦っていこうかなと思っています。そしてですね、まあ、そうですね、相手の山形ですね、まあ今ゲームの方でね、移籍の期間入ってるんで、またちょっとね、新しい選手が追加されて、まあ、ちょっとね、見慣れない感じにはなってるんですけれども、まあね、まあいつもと変わらず頑張っていきたいなと思います。それではまず前回の、前節の結果を見ていきましょう。本日のマッチは J リーグディビジョン2第26節、ジェフユナイテッド千葉対モンテリオ山形、ブルクスタディオンよりお届けしてまいります。さあ、選手がピッチに入ります。そしてスターティングイレブンです。勝者はどちらなのか。好ゲームを皆さん期待しましょう。はい、それでは試合の方を見ていきましょう。ディビジョン2第26節、ジェフユナイテッド千葉対モンテリオ山形。そうですね、まあ、前回の試合は引き分けで終わってるんで、まあ、今回ね、また勝てるように頑張っていきたいなと思います。ちょっとまたね、新しいフォーメーションを試してるんで、まあ、ちょっとこれもうまくいくといいんですけれども、どのような攻めを見せるのでしょうか。最近の傾向としましては、あれですね、先制点が取れてないんで、まあ、まずはね、先制点取れるように頑張っていきたいなと思います。しっかり寄せてますよね。ボールが抜ける。お、これはチャンスですね。シュート、いけるか。決まりましたね。で、まずね、課題だった先制点を取ることができました。いいですね。ここ最近ラリベイ選手が非常にね、得点している感じですね。ひょっとしたら、もしかしたら3試合連続かもしれないですね。ちょっと確認して、まあ、下に
テロップですかね、貼っておきますけれども、結構最近ラリベ選手点取れてますね。はい、それでは続きですね、見ていきましょう。まずね、幸先よく先制できたんで、まあ、この調子で戦っていきましょう。風間幸輝ボールを上げる、ディフェンダー集中力いいですよ。チャンスですね。ちょっと今の取りたかったですね。菅沼栗山前線へのボール上がっていく。 OK、 いいですね。速攻の使い分けが重要ですよね、はい、この2つで攻撃の幅がぐっと広がってきますからね。なるほど、ロングボールで裏へ狙ってきた。これ危なかったですね。ちょっとあれですね、得点してからはボールをちょっとね相手に支配されてますね。ナイスカットですね。ここもちょっと相手ボールになってしまってるんで、そうですね、早めにこういうところでマイボールにして支配していきたいですね。インターセプト、ゆるきボールを奪えるか。いや強さありますよね。はい、これはラッキーですね。スローインになりました。佐藤どう展開していくのでしょうか。しっかり捨てますね。いいですね、ここサイドを抜け出しました。これはいいボールが上がると面白いですね。3人入ってきた。いや、これはちょっとキーパーキャッチされましたね。まあでもちょっとねいい感じで攻撃できました。今のはキープできるか。ちょっともったいないですね。どういった攻めを見せるのか。長いボール縦へ、これはオフサイドですね。オッケー、いいですね。先ほどゴールを決めている。これはキーパーですね、キャッチされました。サンブラーノ、ユルキ、今のところはですね特に危ないシーンもないんで、まあ守備もねこの調子でディフェンスも頑張っていきたいですね。菅沼前に繋いでいきます。さあパースを受けて長いボール浮かしてきた。これは相手ボールですね、山形ボールのスローインです。奪われる、ちょっと危ないですね今の。さあジェフ1点を先行しています。まだ勝負は分かりません。ここもちょっとつながらないですね。リンカビッチ、ここは素早くマーク、いいパス出ましたね。ここはクリアします。スペースへのボールだと思うんですけど、ね、いやちょっと雑ですね今のも。いいですよね、相手にとっては怖い攻撃ですよね。これはカットされます。インターセプトします。これはファールですね。これはジェフのファールですかね、相手ボールになります。チャンスになる、気をつけたいですね。スルーパス、はい、コーナーキックですね。あ、違った、ゴールキックですね。よかったよかった、ラッキーですね。
名波さん、ここまでご覧になっていかがでしょう。ジェフとしてはまだ1点差ですけど、プレーにゆとりを感じますよね。カット、ちょっと防戦一方ですね。なかなかちょっと追加点を狙いに行けないんですけれども、ちょっとここで追いつかれてしまいましたね。山形が追いつく。ちょっと流れね、あんまり良くなかったんで、ちょっとここはまたね、厳しい展開になりました。まあそうなってしまうでしょうね。中盤でああいった形でカットされてしまうと、やっぱり今みたいな失点につながってしまいますからね。そうですね、気をつけなければいけないところでしたね、はい、ちょっとそうですね、ここからの戦い方気をつけていきたいですね。今シーズン2ゴール目です。さあゲームの方を再開していきましょう。もう前半の方ね、もうすぐ終わるんで、まあ最後、まあ、ちょっとねチャンス作って終わりにできたらなと思います。いやー、いやー惜しいですね。お、いけるか、取れるか。 OK、 ナイス、これ大事にいきたい。シュート、いやー惜しいですね。枠に行けばゴールというシーンだったんですけれども、まあ、前半の方終わりました。そうですね、シュート数は両チームとも少ないんですけれども、まあ、支配率ですね、まあ、支配率の方がちょっと低いということで、まあ、後半そこのところ課題ですね。監督の指示は、選手官たちのコメントは、ハーフタイムロッカールームではどのような言葉が飛び交うんでしょうか。さあ後半ですね、見ていきましょう。後半を迎えます。さあ後半すでにキックオフしています。さあ見てまいります。よく取りましたね。風間幸喜ますよ、センター。 OK、 いいですね。ここは取れるか。サポートする選手を待ちます。ボランスここで奪います。いいですね。あ、ちょっとパスがまた、なかなかねパスがね繋がらないですね。ちょっとミスが多いんで。誰に合わせてくるのでしょうか。風間幸喜、チャンスに繋がるのか。まずいですね。危ない危ない。ですね、浮き球つながるか。さあこれはファールですかね。あ、ここでファールですね。ちょっとここまた危ないとこですね。気をつけたい。いやー、ちょっとこれは厳しいですね。まさかねこれ直接決まるとは思ってなかったんで、ちょっと油断してましたね。ちょっと相変わらずねちょっと厳しい展開続いてるんで、早めにちょっと打開したいですね。ここオッケー、いいですね。ここからの攻め重要ですよ。なるほど。どうか。さあジェフ、あー惜しいですね。1点を追うという状況です。早く同点に追いつきたい。ヒンカビッチ、ポランスキ、前線へ出す。これは取られます。あー面白い。お、いけそうですかね。あー、もったいないな。惜しいですね。ポランス、
ザンブラーノ、ホランス、うん、ここも相手ボールですね。ホランス、ここは通りません。ホランス、はい、これはスローインですね。山本、中央、浮き球で裏を狙う、これはどうか、惜しくも奪われます。リンカビッチ、さあ前線へ。後半24分です。このボールはつながりません。 OK、 いいですね。いやーダメか。さあどこへ出すのか、サイドへと捉えてしまったか。亀田、さあジェフ、後半に入って現在1点ビハインド、早く1点が欲しいところでしょう。山本、佐藤、いいですね。ちょっとサイド抜け出しましたね。ここシュート、いやー素晴らし い, い, 素晴らしい、これはいいですね。為田選手、またまた同点、素晴らしいゴール、これはいいですね。ちょっとね、数少ないチャンスね、ちょっとここ決めたいなと思ってたんで、本当ここ決まってよかったです。キーパーが弾いた後しっかり予測していたんじゃないでしょうかね。ここね、結構深い位置まで行ってクロス上げて、まあ弾いたところですね、ここ見事にシュート決めてくれました。いいですね、素晴らしいゴールです。そうですね、ちょっと選手の方を入れ替えていきましょう。この時間帯でよく追いつきましたね。まだちょっとね時間あるんで、逆転もねちょっと狙っていけそうですよね。そうですね、清武選手ちょっと交代で入れていきましょう。ゆるき、栗山、セヌマ、ホランス、さあどう攻めるか。これはコーナーですかね。コーナーキックどうだ。合いませんでしたね。ここねマイボールにしていきたいですね。ここまでご覧になっていかがですか、七海さん。もうあっという間に時間が経ってしまった感じですけど、試合が終わっているということだと思いますね。ここももったいないですね。リンカビッチ、これは奪われました。 OK です、いいですね。矢田、後半39分が過ぎました。さあどう攻撃を組み立てるのか。山本、もう時間ないですからね、シンプルな攻撃っていうのもありだと思いますね。いやこれはオフサイドですかね。その背後のスペースを、ああちょっともったいないです ね, すね。なるほど、ピンチとチャンスは表裏一体という感じですね。そうですね、本日セットプレーから失点しています。さあ前線へ、オフサイドですね。はい、これもオフサイドですね。南、カウンターですね。スペースを狙います。気をつけたいですね。これを奪います。激しくボールの持ち主が変わります。パスですね。さあ最後のスペースへ、よくカバーしましたよ。 OK です、ここは最後ね
中央です。ここからですね、攻め上がりたいですね。サイドのスペースを出します。じゃないですかね。時間がないのでシンプルに上げてもいいと思いますけどね。いや惜しいですね。ここでもコーナーキックですね。最後のチャンス。この時間帯ですからね。ここはもう全員で行った方がいいかもしれませんね。このボールどうだ。ボールはクリア。来たが。いや惜しいですね。出ましたね。これはクロスバーのわずかに上。いや本当あとちょっとでしたね、枠まで。前線へ出す。こう繋げれば。ダリベ。ちょっとここ短かったですね、パス。スピードアップしたいですよ、ここは。主審上を口に加えて。はい、試合の方終了しました。2対2ですね。まあ今回もね引き分けということで、まあ、ちょっとね勝ちきれない試合となってしまいました。さあ、ゲームは終わりました。まあちょっとね一時は相手にねリードされてた展開だったんですけれども、まあね溜田選手見事なゴールで、まあ、引き分けにして勝ち点1を、もぎ取りました。さあそろそろお別れの時が来ました。ゲームの解説ははい、それではその他のね試合の結果を見ていきましょう。東京ヴェルディ5対0ですね、大量得点での勝利です。はい、首位の名古屋も4対0で勝っております。はい、そしてこちら順位表ですね。ちょっとですね、まあ今回引き分けで、まあちょっと勝ち点3が積み上げられなかったのもあって、そうですね、順位の方が1つ下がって7位ですね。ちょっとプレーオフ圏内から外れてしまったんですけれども、ちょっとねだんだん、そうですね、3位とか4位とかもだんだん勝ち点差がねちょっとついてきてしまって、まあちょっとねいよいよここからは負けられない戦いになってくるんじゃないかなと思います。はい、それでは最後にですね、まあ次回の動画の対戦相手をお伝えして終わりにしたいと思います。次回はこちらですね、セレッソ大阪戦ということで、そうですね、次回はですね J2 リーグ戦ではなくて天皇杯のね3回戦ということで、まあ、ちょっとね J1 のセレッソ大阪と対戦することになります。まあそうですね、こちらもまあ強敵になるとは思うんですけれども、まあ、チャンスあったらね勝てるように頑張っていきたいなと思います。次の J2 リーグ戦はこの後の横浜 FC となります。とりあえず次回の動画はこちらのセレッソ大阪戦となります。まあ、でその次の動画でこちらの横浜 FC ということで、また J2 リーグ戦に戻る形になります。はい、それでは今回はこの辺で動画終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。